ポールポジションからスタートしますのはカーナンバー11番です。アッシュ・ウィズ・ホージャスと落合レオン。このままぶっちぎっていけるか。セカンドカーナンバー20番高木プランニング望月翔太郎。さあ東地域からやってきました望月翔太郎、2番手からのスタートです。3番グリッドカーナンバー22番家計レーシングチーム市宮壮太郎。先ほどは三つどもえのバトルもありました。市宮3番手から表彰台狙っていきます。4番グリッドカーナンバーは12番です。ディームブルーと宮本隼人、追い上げということになります。宮本です。そして5番グリッドカーナンバー16番ティーム長尾佐藤心、佐藤心後方からの追い上げということになりましたけれども、先ほどのような、ね、バトルの展開だったら必ず追い上げてきてくれるんじゃないかと思います。以上まもなくのローリングです。先ほどもうスターティンググリッド訂正させていただきます。フロントフェアリングのペナルティを受けたのは落合ではなくて宮本でしたよね。佐藤心と宮本隼人が上位でチェッカーを受けたんですけれども、宮本隼人がフロントフェアリングのペナルティを受けたということになります。だろうな、落合そんなの受けてたかなと思っちゃいました。はい、後ほどリザルトの訂正も出るかと思います。さあということで5台のローリングです。落合レオン、望月翔太郎、ごめんね落合くん、なんかちょっと濡れ衣着せちゃったみたいな感じになっちゃった。動揺してなければいいんですけどね。落合、望月、市宮、宮本、佐藤。ちなみに先ほどですね、佐藤がトップチェッカーを受けていきましたけれども、このジュニア選手権で女子がトップでチェッカーを受け優勝しましたならば、それは史上初のことなんだそうです。その史上初のジュニア選手権女性ウィナーになるか。スタートは切られました。スタート、さあ20周の決勝、落合の後ろからまず市宮が行きまして、あっという間に佐藤心3番手に浮上、望月若干出遅れまして4番手、5番手には宮本が、さあこちらこそフロントビアリングのペナルティでドロップしたところから追い上げということになります。5コーナーから6コーナーへと向かっていきます。トップ3です。佐藤心は先ほど6コーナーでズバズバ飛び込んできて、あっという間にポジションを上げてきましたが、その焦る気持ちからか1回目の6コーナーのイン側を攻めていったときに前の落合と接触がありまして、ドロップという形になりました。さあ今度は落ち着いていきたいところです。だからといって落合のペースの上がりが良くて市宮が少しずつ離れるようだったら、佐藤心あっという間に前を狙っていくことでしょう。ヘアピンから立ち上がってまいります。6コーナー、落合に対しまして市宮なんですけど、市宮結構ね動くドライバーなんですよね。行きたくていけない、行きたくていけない的動きが市宮壮太郎結構あるので、佐藤心からすると逆にちょっと攻めづらいかもしれないです。ホームストレート、オープニング2周終了です。さあファーストテストを出しておりますのは4番手からスタートの宮本。バックストレートエンド、次は変わらず6コーナー。さあここで誰かが動くかというと、そういう間合いでもないという感じですね。落合もだからといって2番手以降離していくかといったらそうでもないですね。まだまだオープニングの3周、周回数20周と長いこの決勝でまだまだこれからですが、さあ落合がじりじり離れ出したら佐藤心も行かなきゃいけない。おー2コーナー飛び込みたいが、これはダメ。市宮の動きがね、2コーナー手前のところに一瞬
行きそうで行かなかった、そこを佐藤が飛び込んでいったんですけど、タイミング的にちょっと遅かったという感じです。さあそしてファーストテスト連発している宮本がだんだんと前に追いついてきました。6コーナーから7コーナーです。2番手3番手テールトゥーノーズ、トップの落合が逃げ始めた佐藤にとってはちょっと焦りが出てくるかもしれない。要衝終了です。さあ焦らず確実に仕留めていけるか、佐藤心ラインを変えていくのが見えますが、一宮に対してなかなか仕掛けられない的な感じです。後ろから宮本も来てるんですけどね。さあ4コーナーです。入りました、佐藤心、ここで2番手に浮上。宮本ついていきたかったけれども、これはちょっと難しいか。5コーナーのところでは一宮の後ろにつきました。そのまま6コーナー行けそうな感じですけれども、ここは行かないです、行ききれないですね。さあ佐藤心は2番手に上がりまして、落合とのタイムギャップをどう詰めていくかという形になってきました。最終コーナーから立ち上がりまして、これで5周終了です。トップ2タイムギャップはコンマ5。タイムの方はと言いますと、先ほどパッシングをしながらもまたもや佐藤心の方が速いタイムとなっています。さっきは宮本に対してどんどんと詰めていった佐藤ですが、今度は落合に対してどうなんだというようなタイムバトル状態。特に5コーナーから8コーナーとかこういったところの複合に関しましては、中部からやってきた宮本よりも地元の佐藤の方がはるかにペースが良かった、そんなのが見え隠れしました予選でしたけれども、まあ、落合もそのあたりね、予選で後ろから見ていていろいろ対策はしてきたでしょうし、いろいろ考えてきたと思います。逃げ切ることができるか。さあそして4番手の宮本なんですが、速さはあるんですけど一宮宗太郎を抜きあぐねています。ここら辺りで抜いておかないとトップ2がひたすら逃げる展開になってしまう。しかし宮本6コーナーでも入りきることができません。後ろの望月は動かないでそのまま見ているというような状況です。さあトップ2近づいてきました。先ほどコンマ5終わったトップ2のタイムギャップですが、確実に縮まってホームストレート、これで7周終了。佐藤心パッシングランプを出します。2番手の佐藤、落合に対しましてテールトゥーノーズまで持ち込んできました。さあここからは駆け引きです。後ろは離れています。ただし一宮をかわした宮本が3番手に上がってくると、これはちょっと苦しい展開。さあその宮本4コーナーで入ってきます。そして佐藤心もトップに浮上してきました。一気に変わっていきます。周回数は7周終了、8周目です。さあこれで佐藤心トップに立ちます。落合はどうついていくか。3番手4番手も入れ替わっていきました。ホームストレートから2コーナーです。落合2コーナーのブレーキングちょっとミスったけども、まだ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 、ここは気持ちでカバーしていきたいところです。4コーナーからの立ち上がり、3番手に上がった宮本は後ろの一宮と望月を引き連れて、おそらくバトルは起きずに前を追っていくんじゃないかと思います。宮本それだけの速さがあります。現在ランキングトップは宮本となっています。周回数は9周終了です。車検場からお知らせいたします。カデットクラス車両保管を解除します。カデットプラス車両保管を解除いたします。バックストレートエンドに向かっていく佐藤心と落合怜央、さっきの一撃で勝負あったか、じりじりと離れていきます。落合佐藤についていくことができません。宮本のラップタイムなんですけれども、宮本は2番手の落合怜央よりも少し早いタイムを刻んでいます。ただし2番手3番手1秒以上の差があります。これを、まあ、残りまだ10周ありますけれども、
削っていこうと思うと相当ペースを上げていかなくてはいけない。トップ2がバトルをこうしてなんかタイムが落ちていくというようなことは若干考えづらいので、これはもう宮本が自力で追いついていくしかないわけなんですが、さあどんな展開になるでしょうか。レースは後半戦です。佐藤心のペースは全く落ちません。2番手落合レオンは自己ベストはマークしているんですが、それでも佐藤心の現在タイムにはちょっと及ばないような状況です。さあホームストレート、11周終了、残り周回数9周です。2コーナーの奥には大きな入道雲も見えています。昨日は夕立もありませんでしたので、土曜日の練習路面からどんどんと路面にゴムが乗り続けている炎天下の神戸スポーツサーキットです。ジュニアのドライバー、普段神戸を走っているドライバーが苦戦するとしたら、この FS125 のハイグリップタイヤが作り上げた路面に対していつものようには走れないというところの要因が考えられたんですけれども、普段からここを走り込んでいる佐藤心、去年はアベストクラスで松本力人とトップ争いを繰り広げた佐藤心がそのまま逃げそうな雰囲気になってきたかな。でも落ち合いもまだ諦めてはいけませんね。まだまだいけそうです。残り周回は帰ってきてもあと7周あります。さあ佐藤心ペースが先ほどのように後ろをちぎっていくようなペースではなくなってきましたね。さあこれは分からなくなってきましたよ。さあ2番手の落合レオンと3番手の宮本隼人なんですけれども、この2人もさっきは宮本の方が早かったんですが、この1周で落合の方が早いです。落合の方が早い。トップ2のタイムギャップはまだコンマ4ありますけれども、分からなくなってきました。タイムが互角になってきた。ロングディスタンスのこの20周ではタイヤのエアーズの調整などセッティングをどこにポイントを持ってくるのかというのも大きなポイントになってくるわけなんですけれども、それを落合陣営が終盤にバシッと合うように整えてきていたら、佐藤心思うように逃げられず最後はバトルに持ち込まれるかもしれません。残り周回数は6周。落合陣営は今シーズン開幕戦で勝っているドライバーです。実力はあります。さまざまなビッグレースにたくさん参戦をしている、その経験値もあります。もちろん佐藤もそれは同じなんですけれども、さあ予選で圧倒的な速さを見せた佐藤心か、それとも開幕戦で優勝をしてランキング2番手につけている落合か、ランキングトップの宮本か。宮本はちょっと苦しくなってきた。残り周回数5周、トップ2がよほどのバトルに入ってくれないとというところです。その雰囲気は見え隠れし始めているんですけれども、もうちょっと早くからやってくれないと、宮本タイムギャップを削るには2番手3番手1秒5ほどの差があります。佐藤心逃げに逃げまくっている。女子ドライバーとして初の FP ジュニアクラス優勝なるかというところ、近年レディースドライバーが全日本で優勝するというのがね、特に去年ね立て続けにありまして、もう女子ドライバーが全日本で勝つって言った2000年ぐらいの小山さん、その後の村松日菜子で、その後のとかそういうような状態だったんですよ。本当にここ15、6年ぐらいで1人2人みたいな感じだったのが、去年奥田桃子について森岡泉とトトトンと女性リーダーが誕生した、ジャパンカートの表紙を飾った、そんなリザルトがあったんですけれども、今日佐藤心が勝てばそれに続いて表紙ということに
なるか。しかし後ろから持ち合いがじりじり近づいてくる。残り周回数は3周というところ。最終コーナーから立ち上がってくる。一バトル二バトルあっても抑えられそうな間合いではあるんですけれども、分からなくなってきた。持ち合い最後まで諦めない。タイム的には互角です。タイム的には互角。しかしトップ2のタイムギャップはコンマ37と先ほどよりも確実に縮まっています。そしてこの2人よりも速いラップタイムを刻み始めているのが宮本。前の2人に先ほどの予選のような接触があればワンチャンス。宮本にも勝機が見えてきます。さあそして4番手5番手争いですが、一宮と望月がテールトゥーローズになっています。現在7コーナー、ここも最後どうなるかというところです。最終コーナーから立ち上がってきて残り周回数は2周。佐藤と落合タイムギャップはコンマ361、ほぼほぼ変わらず。しかし落合の方がわずかに速いタイムだ。佐藤心残り周回数1周半、抜きどころである4と6を封じれば逃げ切る可能性が高くなりましたが、まだまだわからない。地元勢の応援団は固唾を飲んで見守っていることでしょう。ディーム長尾佐藤心、去年カデットクラスで優勝争いをした松本力とも今日は場内に来ています。ホームストレート残り周回数は1周。スポット参戦なのか、今シーズンはこの3戦目にして初めて見に来ましたディーム長尾の佐藤心、地元で最後の最後まで逃げ切ることができるか。4コーナー落合が近づいてくる。落合近づいてくる。立ち上がる。手を伸ばしたら届きそうな距離までやってきた4コーナー。しかしこの間合いは入れない。この間合いは入れません。佐藤はこのテクニカルなセクションで落合の追撃をかわします。チェックアウトフラッグが用意される。最終コーナーから立ち上がってくる。ジュニア選手権の長い歴史の中で女子ドライバー初めての優勝です。佐藤心優勝。2番手落合レオン、3番手宮本、4番手に一宮、5番手望月。さあ FT ジュニアクラス、落合レオンは運も味方につけましてトップからのスタートということになりました。予選のアクシデントにも腐らずこの決勝も非常にいい追い上げを見せましたけれども、この神戸スポーツサーキットで圧倒的な速さを持っている佐藤心、5番手からのスタートですが、あっという間にスタートで上がってくると、その後落ち合いを捉えまして後ろ最後は疲れることなくチェッカーを受けていきました。